皆さんこんにちは。ワールドラバーマーケットのやすんです。今回は、シュートドライブの打ち方をやっていきたいと思います。シュートドライブというのは、自分から見てボールの内側、正面よりこちら側ですね。こちら側を捉える。まあ、私は右利きなので、ボールの左側を捉えるように打球するドライブのことです。その反対としてボールの内側を捉えるカーブドライブ、こちらを捉えることで大きくこっちに曲げるドライブがありますが、今回はシュートドライブ、こちらに相手のバック側にこう曲がっていくドライブをやっていきます。このシュートドライブがおすすめの方としては、相手を大きく動かして、まあ、通常のまっすぐなドライブだけではなくてカーブやシュートといったドライブを巧みに使って、こう相手を大きく広角に動かして大きいラリーをしていきたい方や、まあそういったドライブを使うことで相手の待ちを外して、できるだけ相手を翻弄するようなプレーをしたい方、まあ微妙な回転の変化をつけてブロックのミスを誘ったりしたい方、回り込みが武器なので、クロスへのドライブをまっすぐなドライブで飛ばすのではなくて、大きく曲げてできるだけこうサイドを切るような広角なドライブで攻めていきたい、回り込みを武器としている方、そんな方にまあおすすめのドライブかなと思います。このドライブを覚えることで、相手を大きく動かしたりブロックのミスを誘ったり、ドライブの待ちを外したりできます。この打ち方がおすすめな方としては、手首が柔らかい方、ボールのいろんなところを擦る感覚を持っているような方、そんな方には、まあ、すぐに取り組んでいただけるのかなと思います。また、通常のまっすぐのドライブを覚えた方も、まあ、だんだんとこう横回転を入れたドライブというのを、まあ、覚えたい方もいると思うので、まあ、できるだけそういう方は早い段階でいろんな打法をチャレンジして、自分の感覚、ボールタッチのセンスを、まあ、磨いていってほしいなと思います。ではシュートドライブの手順をやっていきます。シュートドライブを打つためにはボールの左側を、当てるというよりはしっかりと擦ってやる、横回転をかけるためにしっかりとグッと擦ってやるような打ち方をする必要があります。しっかり擦ってやることで、まあ、通常のトップスピンではなくてこう横の回転、できるだけこう回転軸がこうコマのような回転をするようなボールを打つイメージで打ってみてください。しっかりとこう捉えることで横回転が入れば入るほどボールが大きく曲がっていくので、しっかりと曲げてやって相手を大きく動かすイメージで練習をしてもらえたらと思います。これがまっすぐ打つ打ち方であれば、シュートドライブはしっかりとこう面を開ける、面を開けてボールのこちら側をこう捉えるようにしてやるということが重要かなと思います。この時のポイントなんですけど、手首をワイパーさせるように使ってください。こういう形でワイパーさせるように手首を使ってドライブを打ってください。手首を使うことで、まあ、強い回転を腕だけで振る時よりも、腕だけでこうやって振る時よりも手首を入れることで強い横回転をかけることができます。さらに手首を入れることで肘がこうやって動くんですね。手首をワイパーさせればちょっと肘が上がるように動きます。まあ、これがとても重要で、腕だけで振ろうとするとこう肘が邪魔をしてこっちに振り切れないです。振りづらくなってしまう。でも肘を上げればこちらに振りやすくなるので、こうワイパーさせるような使い方をして肘を上げてやれば、まあ、振り切れるようになるので、さらにシュート回転がかけやすくなるという形です。特に回り込みの時に使うのであれば、体を動かしてこうフォア側から打つ時よりも体の正面寄りで打つので、肘を固定したままだとシュートかけれないです。ですけど手首を使うことでグッてこちらに入れれるので、体を傾けたりバックに大きく動きながらでもシュートドライブをかけやすいという形になっています。ですので、
手をワイパーさせるような、手首をワイパーさせるような感じで、こう手首を使いながらボールの左側をしっかりこう擦ってやってください。まあ、まずはその感覚があまりわからないという方はボールをついて、まあ、直接でもいいんですけど、こうしっかりとボールが曲がっていくのを確認しながら、シュートの回転をかけてやる練習っていうのをしてもらえばいいと思います。では実際にシュートドライブを打っていきます。次は、ループドライブをして5球目でシュートドライブを打つっていうのをやっていきます。